よく足を組んだりしますよね。右足を上にしたり左足を上にしたりして足を組みます。でこちらは組みやすいんですけど、こちらは組みにくいとかいう人がいますよね。そういう方はどうなっているかというと、この立った状態で説明すると、右足が前を一歩前に出ているような感じです。逆を言うと、左が上げやすいっていう人は右足を一歩後方にした、こういう状態になっています。骨盤の動きが分かりますか？こういう感じです。左が上げやすい人はこういう形になって、右足が上げやすい人はこういう形になって、両方変わらないっていう人は大体こういう形になっている。面白いですよ。正面から見たら一歩前を出す、一歩前に出すと足をこうなってますよね。左の足を一歩前に出すとこういう感じですよね。こうだからこうなってるから足が上げやすいんですよね。こうなってるからこう上げやすい。だから寝てる時もこういう足がこっちに上げやすいとかね。これ足に立ててますけどね、こういうふうになると、こっちは上げやすいんだけどこっちは乗せにくいとかね。ちょっと自分でやってみてください。仰向けに寝てる時に足をこう乗っけたりこう乗っけたりしてる人がいますよね。こっちに乗っけるとちょっと違和感があるんだけど、こっちに乗っけるのが楽だとか、そういう方は足を上げる時にはこちらの方がよく上がってこちらの方は上がりにくいんです。やってみてください。うつ伏せに寝てます。右足を上に上げる方は右を上げる、左の方が上げやすい、そういうふうに骨盤の形がなってます。逆に右足を上げやすいっていう方は左が上げにくい、そういう場合は左の足がいつも上になっていることが多いです。やってみてください。では自分でできる骨盤矯正法の仕方を教えます。このようにこう膝を立てて座ってください。で自分の右手と左手でこういうふうに押さえます。で足をこう開いていくときに手はこちらの方へこう足を開こうとするのを閉じるようにやってみてください。足はこう広げて閉じる。それで足を開こうとした時に手で閉じます。で、わかりますか？足を広げようと思ったら手で閉じるんです。これをやってみてください。膝をこのように立てて足をこう広げようとした足を手でこう閉じてあげる。手で閉じる。だからこれを足を広げようと思った時手で閉じるようにして、こういうふうに足を広げようと思ったら手で閉じる。手で閉じるようにして、なるべく閉じた状態で
足を広げるようにして、こういう感じですね。やってみてください。膝をこういう形で立てて、足をこう広げようとする方向から閉じる方向へ、足を広げる方向から閉じる方向へ、で手は押し広げるように、押し広げるようにするんです。手はこちらの方に入れて、足は閉じようとして手は広げようと思って、足は閉じようと思って手は広げるようにして、ぎゅーっとやってみてください。足をこうやって閉じて、で足をこう広げようとしてるんじゃなくて、今度逆に広げてる足を閉じようと思ってください。で手は広げるように、手は広げるようにして、手をここに入れて、足は閉じようとして手は広げようとして、足は閉じようとして手は広げようとして、やってみてください。